赤崎赤星瀬尾赤星マシマシ TV お願いします。はい、じゃあ今回赤星マシマシ TV なのになんでザキさんが仕切ってんの。いや今回初めてじゃないの。今まで何回かあったのこれ。さあピコピコポンね、ピコピコポン前回の赤星に続いての、はい、僕は別メニューを紹介していきますんで、お願いします。はい、最寄りはですね、西早稲田駅と高田の馬場駅でして、はいはい、前回赤星が汁なしをオーダーしましたけども、そうですね、はいはい、今回僕はですね、はい、冷やし中華、あ、冷やし中華だ、はい、そしてクリームチーズ、始めましたね、書いてあります、始めましたって、はい、なんで僕あとクリームチーズをオーダーしました。出た、キリキリです、はい。冷やし中華900円、麺量 300g、 はいはい、はい、で野菜増しで、ニンニク油は増し増し、うん、そしてクリームチーズ、先ほど言いましたキリですね、うん、こちらオーダーしております、いただきますということで、見た目は普通の冷やしではないような、冷やしっていうか店員さん間違えたのかなと思って、汁なし、まあそうだね、そうなんだよね、うん、なんですけども、こちらまず麺が締めてありまして、水で、あ、うん、あ、それであの全体に柑橘系のタレがね、はいはい、絡まっておりまして、あ、柑橘系のね、そうだよね、そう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 、ちょっと千里眼系ともまた違ったオリジナリティのある冷やし中華だなということで、はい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 、この時期にぴったりだなって感じですね、夏場だねこれね、そうですね、はい、で豚見ていきましょう、お、でまずこちらですね、でか、脂身の多い、うん、いいね、デカ豚を発掘しまして、はいはい、ちょ早速ねいきましょう、ちょ一口で食うのがね、ああ難しかったんだけども、確かに確かに、はい、もうトロトロっとね一口で食わなくていいんですよ、まあまあ私チャレンジしたかったんですけど、はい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 、でこちら引き締まり豚も、あ、どっちも入ってるんだ、入ってるんで、あら、これ一杯でトロ豚と引き締まり両方とも味わえるということで、あ、お得な感じがする、お得ですねこちらね、はい、まあ、麺がね、あっさりしてるんで、こちらが肉肉しくても いきちゃう感じですね、やっぱり、ね、はいはい、うん、開業の位置がもう肉肉しくみのってなっちゃってる、あ、マジですか、はい、ちょっと後で見てみます、あ、そうございます、で、キリね、うん、クリームチーズ、これ混ぜていって溶かしたんですけど、で全体がまろやかになったんですけども、はいはい、思ったんですけど、これ普通のラーメンの方がいいっすね、あ、そうっすか、溶けないんで、うん、あ、まあまあまあ、はい、溶けない方がいいんじゃない、かじりながら、うん、溶かしたいタイプだったんで、あ、そうなのね、そうですね、はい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 、普通のラーメンで挑戦してもいいかなって感じですね、あ、まあお好みで、まあそこは、はい、そうですね、はい、野菜はあったかいんですよ、あ、そうか、こちらそうだね、なんで冷やつっていう感じで食べてみるのが非常に美味しいかなっていう感じですね、で麺が少なくなったんでタレいきますけども、これ冷たいんだもん ね、 あ、そうですね、タレは冷たいですね、はい、こちら飲んでいくんですけども、どうなんすか、果汁でしたねこちらね、え、はい、マジ柑橘がもうめちゃめちゃ溶け込んでるんで、はいはいはい、醤油度ほぼない感じ、もうポン酢飲んでるみたいな感じですね、もうね、キリッとしてるんですね、で夏バテで二郎も食えないかなみたいな、あ、人はこちらがめちゃめちゃおすすめかなっていうふうに思いますね、あ、なるほどなるほど、はい、食べやすい、でビールを、ビール瓶で、ね、そうですね、はい、はいはいはい、慎重に注いで、慎重にいきますけども、ちょっと慎重に、遅いね、すぐね、しかもうまくないんかよ、大切りじゃねえんだよ、いけるかなと思ってたんだけど、やめんな、ごくごく言ってますけども、うん、非常に美味しかったんですけどもね、こちらはね、もういいね、はい、ね、1本いただけ、まあ、大満足ですよこちら、おー、キモフェイス、いやいや、キモフェイス、いや、いい顔したろ、いい顔だったかな、まあ、ちょっと編集で後でもう一回見せてください、あれ、何がですか、キモフェイス、あ、じゃあ最後にな、最後に、最後に大物飛んでたらそんなこと、あ、で、マシマシレベルとビールレベル、お、あ、今回珍しく、はい、マシマシレベルとビールレベルが4点差しかないっていう、あー、なるほど、はい、よくなるほど、いや、いつも10点差ぐらいあるんで、あ、そうなんだ、開きがいつもこれ注目しなかった、いや、マジっすか、まあ、でも麺量とか増してなくて90超えっていうのはザキさん的にはやっぱりそうですね、なかなかない、てか僕結構混ぜそばとかが多めなんで、はいはい、あれですけども、まあ、今度ね野菜もマシマシでいっていいかなって感じがしますね、やっぱり温かい感じと冷たい感じをもっと混ぜて食いたいなって感じがしました、おー、うん、実は今の時期だけ、はい、店長さんがつけ麺やってるんですよ、はいはいはい、これ店長さんが飽きたら終わっちゃうらしいです、つけ麺も、あ、気分次第な、気分次第で、そうなんですか、終わっちゃうらしいんで、はいはい、はい、まあ店員さんとちょっと話して飽きる前にもう一回来てくださいって言ってましたけど、いやだからその飽きる時期をちょっとね教えてもらえないと、ね、それは店長さんがもう知ってるんで、もしかしたら一生あるかもしれない、あ、ずっと飽きない、飽きないですってね、はいはいはい、まあね、飽きないがずっと続きますからね、あら、むむむ、飽きないですか、あれか、今回冷やし中華キリッとしてた上にキリのチーズも乗せたし、うん、まあこれもうキリがないわ、いや、これ全然永遠にすることなので、おい、終わらんのかい、いや僕逆にね、普通の麺で食べてないんで、ああ、はいはいはい、通常の麺も食べてみたいなって感じがしましたね、あ、なるほどね、うん、ラーメンの方もやっぱね、赤星が食べてるの見てますから、あ、まあ、全部制覇するぐらいの勢いで、確かに通っていきたいと思いますんで、君さんも言ってましたよ、そのように、はい、yeah. ありがとうございます、ごちそうさまでした、ごちそうさまでした。